最近流行りの音源使わない方がいい説が出てきました。最近昔の動画がレコメンドに出されることが多くなってきた気がします。例えば景井ひなさんを初めて見たユーザーは直近の投稿が表示されますが、数本後に1年前のバズった投稿が表示されるみたいな感じです。だとしたらもはや流行りの音源にしても1年後には懐かしい曲になってしまうので、だったらその人とかアカウントにあったフリー音源にしてビジネスアカウントにして予約投稿した方がトータルでいいんじゃないって思い始めています。